ろんな色の花火がありますが、実はいろんな金属が関係していたんですね。ためになったね。さて、ここから花火大会は後半に入っていきます。林業湖の花火大会といえば、頭上が上がる打ち上げ花火、湖から吹き上がる水中花火、神秘的な水上瞬間など見どころ満載です。それでは林業湖花火大会後半スタートです。
大なアンコールありがとうございました。それでは本日のクライマックスアンコールストーリーお楽しみください。以上をもちまして本日の第27回スピードご発大会終了となります。最後までご観覧誠にありがとう